いびきとか無呼吸って太ってる人がなるイメージがあったんですが、多分高橋さんはそんなに太ってらっしゃらない。僕のいびきをかく人の人物像とはちょっとずれてるんですが、こういう方のいびきの原因っていうのはどういうものになるんですか？年々年がいくと筋肉は低下してしまいますので、ベロが喉の方に落ち込みやすくなったりとか、あるいは喉もだんだんと下がってきますので、空気の通り道が狭くなる。そういうことによって今までいびきとかあまり気にならなかった人がいびきあるいは睡眠時無呼吸症候群を発症するパターンというのは結構ありますね。